今日は東京から徳島を経由して、福岡まであさっての朝着く予定になってます。で出張で10日ぐらいいるんですけど、帰りは陸路で、車で帰ってきます。じゃあ行ってきます。もう2回目です。通路も上がってるし、車の出口も回って出港もそうですね。
したフェリーです。